こんにちは、お料理くまチャンネルです。今回はクリスマスカップケーキ第1弾サンタさんカップケーキを作ります。それでは早速いってみましょう。材料はこちら。カップケーキとクッキーは第2弾のトナカイさんカップケーキと一緒に作ります。まずカップケーキを作ります。室温に戻したバター 40g にグラニュー糖 60g を加え、白っぽくなるまで混ぜます。そこに卵1個、バニラエッセンス 4,5 滴を入れてよく混ぜます。次に薄力粉 150g とベーキングパウダー小さじ1を合わせ、先ほどのボウルにふるって混ぜます。ある程度まとまってきたら牛乳 70cc を加えて滑らかになるまで混ぜます。これくらいで型に入れましょう。180度のオーブンで20分焼きます。焼き上がったら完全に冷ましましょう。次に顔の部分をクッキーで作ります。プレーンクッキーの作り方は下の説明文にも載せておきます。生地を伸ばしてサンタさんの顔を作ります。丸い鼻がポイントです。150度のオーブンで13分焼きます。次に赤の食用色素をサラダ油で溶かしてホワイトチョコレートに混ぜて薄ピンクと濃いピンクを作ります。こっちが濃いピンク、こっちが薄ピンクです。クリアファイルを使って濃いピンクとホワイトチョコレートでサンタさんの帽子を作ります。予備も作っておくといいですね。冷蔵庫で冷やし固めてください。サンタさんの顔のクッキーにミルクチョコレートで目を描いて薄ピンクでほっぺを丸く描きます。濃いピンクで鼻を塗りましょう。塗れたらこちらも冷蔵庫に入れておいてください。次にバタークリームを作ります。バター 40g に粉糖を少しずつ加えていきます。これぐらいの硬さになったら OK です。カップケーキの上 1cm くらいをカットしてバタークリームを塗っていきます。そこにサンタさんの顔、帽子を乗せてお皿に盛り付けて完成です。甘さ控えめで意外と軽いです。作るのも楽しいのでぜひやってみてください。次回はクリスマスカップケーキ第2弾トナカイさんカップケーキを作ります。お楽しみに。お料理好きなあなたも毎日のおかずやお弁当を動画にして収入に変えてみませんか？お料理くまチャンネルからとっておきの情報をあなたに無料でプレゼントします。下の説明文のリンクからこちらのページに行き無料プレゼントをゲットして詳細をご覧ください。チャンネル登録もよろしくお願いします。